投入された。あのメイド喫茶を取る。ここはローズーザー同等の5立てを見せるのか、それともさあ、おっとレイコンが7個になった。まずいこれは。さあラオウがついた。あーっとロズーザだ。ラオウでも戦闘力は足らないのか。あーそんなことはなかった。ラオウの戦闘力の方がかすかに上だった。さあ果たして幽霊や剣の戦闘力は一体いくらなものなのか。さあ幽霊ね、こまめに幽霊をこまめに飛ばしていって、さあ落下物やゴルボールが特にうざい。あっとじゃあはい、さあおっとロズーダの照準が通った。さあ何ループかな、2ループ心優しいロズーダが2ループで止めた。さあロズーダがオーラを張った。あれは突破不可能なのか、酔えない。さあここから液体のターン、ガーデタングで無情に弾き返す。さあそこでスフィアもスフィアまで張って無理やり潰していく。ロズーダ1本取った。さあ犬がついた。おっと犬が消えたか、ヨロを巻いてまた犬。あーっとしかし無情にも幽霊。さあまた幽霊。さあロズーダ投げた、特大ロズーダビームで落ち攻めをかけるが、無駄でかける2段魔王ダストネイル。あーっとあいあいと勝った。これは実況は熱さにあった方がよっぽど面白いような気がする。さあここでエリーを投入、ものすごい辛い組み合わせだそうです。さあこれはさあザッパ確かにきつそうだ。本人曰く何を食らって死なないようにするが課題だそうです。さあゲローマコ、ああ犬が来た。わーい、これはたまらずバーストエリー。さあ幽霊がついた、この状況幽霊はきつそうだ。あーっとホールだ。サクシ、この男サクシ梅干し、なかなかのサクシぶりを見せられた。さあエリーのターンが来た。これはどうにかしたい、どうにかして切り抜けたいが、切り抜けたがまだ続くエリーのターン、切り抜けた。さあここからエキサのターンが回ってきた。あーっとこのエス、さあこれはきつそうだ、この時点は見えない。さあこのままエッちゃんが取って終了なのか、梅干しそのまま何度かしたいところ。あーっとエッちゃん無情にもジャンエス、ミラクルを起こすこの男、本物のメイドはあんなんじゃないって、やらかしたミラクルを起こすというかやらかしたという、アレさんがこの男を見出し、この男の名前を見出しがあーっと言って迷わず引き入れたそうやソルおったのさあ対するは赤組大将エッちゃん、まあ大将とか言って結構序盤に出てきよ、まだまだ赤組は順番が回ってこないぞ。さあ白組が結構消えていってます。えあこれもう終わるね、終わるね、何もやってないやつは動いてて、ね、あーっと言わんこっちゃない、何も来なかった。
さあ CR 何をやってくれる、何をやらせてくれるんだ。さあバスト、グランドバイバー、グランドバイバー、あーっと無情。さあ意外とネタだと思われがちなこの男、さあ結構うまい、あーっと、しかし S ちゃんは無情、無情なバレロー作業。さあ、おーっと天下の宝刀グランドバイパー、さあ来た、3ループ、あーっと決めれ、無情無情、これだ奇跡を起こす、あーっと無情無駄でボルガムガン超えた、おっと、さあ無情にも抵抗が何個も溜まっている。さあどうする CR、 奇跡を起こすこの男、ナイスラボルガーレアー、さあその無情に爆して抵抗が8つ、ゲームが終わる可能性がある、終わってしまう、終わった、取ったのはアイちゃん。